はい、こんにちは、てっちゃんです。ドラクエタクトやっていきましょう。まずその前に見てほしいですよ。当たりました。めちゃくちゃ可愛くないねえ。クリスマス映え、雪映えしますね。テンションが上がってしまいましたよ。で、昨日は雪の女王を集めるよりもバーバロをレベル上げしたくてずっとやっておりました。129まで、130行きたかったね。もうちょっとでも無凸なんでちょっと使えないかもしれませんが、まあどっかでね使っていきたい。それからね、必殺技のねモーションなんかもすごい、なんて言ったらいいんだろう、かっこいい方かな、必殺技だからね。いやー、いいね、いい。もうこれでね1年我慢できますよ、またタクトやるのという嬉しい話は置いといて、苦行に行きましょうか。苦行です。6日目になりますね。苦行です。苦行以降、苦行ね。はい。じゃあ、どこ行きましょうか。ねえ、いいね。いいね。とりあえず、一旦目生き残ることが大事なんで、っていう、うちの現状ですね。うちの現状をお話ししたところで、行きましょうか。はい。バーバラ、なんだっけ、聖夜の守護者だね。そうだね、聖なる守護者、どっちだったかな。はい、対戦よろしくお願いします。麻痺取れそうな子はいないのか。フローラも眠りって感じがするんだよね。よし、見ていこう。1番 OK だね、多分入るんか。一応入るんかい。で、6番ピタリのか。じゃあ燃やして、あー行きたいな、これもう行っちゃおうかな、こっちで。これ混乱取ればいいでしょね、これもう行っちゃう、こっちだね、もう断然こっちで。落ちないようだったらワンコこっちがいいんじゃないか。あと魔剣打つのか、それもあるな。魔剣打つから、こんな感じ。エターナル、これドレアムには絶対相性悪い、絶対相性悪い。だから剣戦止めるのもありで、ピサロとあれで、勇者はやってしまいたいで、こっちはアリーナは混乱取るで、フローラは麻痺どうなんすかね、この子。あ、向こうっすか、向こうか。ちょっと逃げとくか。じゃあで追撃いけるようだったらこっちしとこうか。ワンコの追撃そんな感じ。7だからな。だから勇者に行ってもいいのか。じゃあこっち置いとくか。まあ変わらんか、まあこっちでいいか。あ、変わらんか、まあいいか、行こう。はい、なんかあれだね、マス目がちょっと良くないかもしれない。シャッ、おお、わざわざ来てくれた、ありがとう。3マス入れるには、ここ、あ、入らん。ここしかないのか。もしくはここか。ここで行って、勇者が沼から撃って、いけそうだね、これ。いけそうっすね。あー、じゃあフローラ行ったらよかったな。これいけそうだね、マジで。はい、いいよ。アリーナ来てくれたよ。じゃあ、眠り、あ、ちょっと待って、眠りでいいのか。キャッツじゃない、彼女だね。彼女はこれ止め、うわ全然じゃん全然じゃん。これでいって、 L 字魔剣、そうだね、それでいいね。はい、止まれ、 OK。 一時期は止まんなくてな、あれが。あ、落ちないか。やっぱりワンコの追撃はまあいいね、置いとこう。これラリホー、あー違ったか、混乱が当倍なのか。で、何か聞くって、ウェイ麻痺が無理なんで、じゃあどうします。スペルガード物理対義的意味ないね、呪文来ても意味ないわ。はい、置いておく。あ、危なかった、なんか危なかった。これはどうする、こっち行ける。うわー、結構硬いな。ここしかないのか。
沼で行く。あっ、あっ、えっ、やべやべ、何見てたんだろう今。あー、終わったー。何見てたんだろう。あぶねー先動けると勘違いしてた。睡眠状態、催眠状態、アイゼンのいつから勘違いしていたみたいなやつ。よしよしよし、いいよ。はい、2戦目です。ここでもいいね。第1希望、心理はね、無凸が進んでなくてもね、強いんよね、無凸でも。でも射程的にはいいかな。心理よな、心理、うん、心理よな。成敗しときたいな。なかなか勝てる機会がないからな。成敗しときたいのはある。ここもいいね。混乱のあれのあれだから、うん、いいね、悪くない。あー、ちょっと上、ちょっとどこじゃない、上って感じ。あんちゃん言っときたいよな。なかなか当たれないし、でも真珠も当たっときたいんだよな。まあ、ここにしましょうか。ちょっと真珠もよかったけどね。アンルシア眠りで、ビアンカが無凸だったんで、そこかな。ポイントはは、い、対戦よろしくお願いします。先に出れるかもしんない。そっか、トツがあれか、また先のパターンだな。どうしようか、これまたちょっと届かない、一歩後ろだな。こういう場合は待った方がいい、経験則上。これさ、行ってここから行ったら123のアンルシアまで入るのか。アンルシアまでサラサラ、アンルシアまでサラサラ、アンルシアサラサラ。あー、違うか、なんか違う気がすんな。どう、違う気しない、これ。アストロは打たせないようにした方がいいかもしれないな。サラサラでしょ。でメラ、メラとあれがダメだから、でエターナ剣戦か、剣戦、こっち混乱か、混乱か、混乱の、勇者はどうしたらいいの。エルジマ剣も打ちたいな。メラが OK な子は、メラ等倍ね、こっちはダメだよ確か ね。だからこれがこうの、こうのこう、どう、こうでもいいけどさ。で先出てワンコの出番か、ワンコの出番な、ワンコの出番あるかな。あ、ワンコはあれだ、さらに麻痺、さらに麻痺。あー、なんか見返されそうだな。よし、じゃあ今度それでいきましょうかね。これは行って、あ、届かないわ。L 字マーケン届くかなと思ったけど届かないわ、ダメ。え、ダメダメ、こっちは、ここは届くね。でこの子はどっから打つの。あ、こっからか、それも。あー、よろしくないんだな。え、1番でアンルシャね、アンルシャにアストのそれね、多分なので、ピサロッチを最初1ターン目やっちゃおうかね。それが一番いいんじゃない。で、射程に入らない場所にいようか、この辺はね。入らない場所、ここ入らない場所ね。でピサロッチが、あ、スカラ覚えてるかな、そこも重要、覚えてないので、ここ、さっきもなんかアリーナ変なとこ動いたよね、こっちの方。なんかそんなに動かれたんだな最近、ちょっと AI がおかしくなって、沼があるせいかな。まあいいや、ここに来て勇者はこっち側に移って、あのあれやればいいね。ヒャドが多分、あ、ヒャドじゃないか、デインか。ヒャドはあれか、前勇者の方か。次のターンがあるんだよな。でサラサラサラ行ってエルジマケン、その辺で多分落ちると思いますね。あー、だけどさ、この列には入っちゃまずいんだな。勇者の剣戦が来るから、
剣戦来てアリーナもやらなきゃいけないって感じになったのか。アリーナはじゃあ眠り行こうかね。眠り、あ、5番か。あ、じゃあよろしくないな。うーん、よろしくないな。それはよろしくない。どうしようかな。一応ビアンカの方にするか。剣戦は入りたくないんだよな、向こうの。そう考えるとこれは入ってないで、この子だけだ。この子の1、2、3、4、ここは OK なんだね。ここ OK の状態で、まあ入っちゃうかもしれないな。これしゃあないな、入っちゃうな。あ、7か、これでいいのか。あ、まあまあいいか、こんな感じにしますね。で、これがここか、ここだから、あ、じゃあ落とすからこうか、こうでいいか。落とすから、これってさ、どこで入るんだ。勇者ここに来るでしょ。ピサロはエルジマここでしょ。で、絶対入っちゃうな、剣戦な。だからピサロは剣戦受けるか。剣戦受けてあれでいいか。そうだね、しゃない、いいね、しゃないや。で、あれは混乱取りたいな。よし、そんな感じ。まっすぐした、まっすぐしたね。で、この子はここでオーロラ、変わらんね。はい、でここ行って、これね、 OK。 ピサロは一歩前出て L 字負け、はい、 OK。 でこの子らはちょっと待機かな。こんな取ってもいいけど、多分押されるからな。ね。待機。あー、やっぱな、そうなると思った。届かないね、次のあれが。じゃあ、ここガード入れます。スペディオガード。ここがいいかな。自分以外。剣戦来る、沼からね。OK。あ、OK!OK、OK よ、それ。いいでしょ。で、素早さが上がってくるんすよね。そうだよな。あー、そうだよな。そうだよな。これどうすっかな。何がいい。レタール、あ、おちょこっちでいいか。これで OK。 そしたら天台だね。OKOKOK。 よしよし。で、オーロラ、もしくはゴッド、オーロラ、ゴッド、ゴッド。あー、場所違ったんじゃない。ちょっと左ついたからよかったな。これやばい範囲なんだけど、あー、大丈夫だね。 OK、 一個で。で、大丈夫だね。出ておく。入れとこうか。 OK だね。はい、やっぱりな、素早さ上がっちゃう子は辛いような。ここでいいね。はい、残しちゃうと辛いね。はい、3戦目になります。いやー、ここ行こうかな。ここだね。勇者がなんか魔王軍団を引き連れてる感じの一行だね。ご一行パーティー。変わってる。それバーバラ出てこない。元祖バーバラを退治したいところはある。ここもいいね。まあ、アンルシア行ったからな。ここ行こう。ガールマッツ行こう、ガルマッツ。
この間リアルタイム対戦でオメガじゃなくてバハムートかめちゃくちゃうまい人いたんだ。バハムートとダイスラカの2人だけで飛ばされちゃった。うちそんなパーティー、うまい人が使うとああなんだなって思った。あ、ナスビナーラのなんとかキッス、違う、魅惑のキッス、投げキッス、あれは違うか、セクシービュー違ったっけ、なんだっけ。これはねちゃんとやっとかないと、うん、かばうものが出ちゃってるよこれ。うわなんだあのおどろおどろしい、おどろおどろしい、うわ1、2で3か、あこれかばってるから無理なんだなね。うわこれ扇台だね。この間理解したこの間初めて理解した。1、2、ちょっと待って、逃げられんのこれ、この下か、下に逃げればいいのか。のヒャド、ヒャドね。あとはなんだっけ、あの吹雪、メガフリアか、メガフリアが何のあれもなしのあれか。あ1、2、どうするこれ、しゃあないか。でも好きに動いてもらうしかないな。一応突的にはまだうちに余裕があるんでで思っている。でこれドルマか、ドルマがダメな子、よし。エピサラも OK なの確かな。でもさ3番でオメガ来るじゃん、バフムト来るじゃん、そこ行きたいな。どこまで来る、ここまで来るね間違いなく。1個下がる。あシャドウどうだっけ、シャドウ勇者は、あシャドウで勇者で受けるか。シャドウはシャドウ受けて1、2、3だから神竜までの範囲だから、神竜のここまでの範囲だ、こっちの方に逃げながらで、あ勇者はいいか、さっき来させて素早さで、ま、あれだったからな、上がってくるのもよろしくないから、勇者ここに行くで1番ここね、1番ここに待機でここね、それでいいんじゃない。あとはもう流れしかないよね。あニャハハが、ちょっと待って、ニャハハ、あ入ってないか。えドルマ半減だっけ、ドルマ、あオッケー、オッケー、じゃあそれナスビナーラで、でもアストロに入れてくんないかな勇者、それでいいんじゃない。もしくはフォレストにさ入れてさ、いいんじゃないそれで。これ入ってない、誰もね入ってないね。でこれは、あこれ入んのか、これやだな、入らないようにしようね、これでいいね。なかなかですよ。でこれは一歩出ちゃダメなんだよな多分な、出ないで1、2、3、4、沼から打たすってのあるよな、沼から。だけど打たせません、今回は打たせません。でこれは、あずれてもいいか、あずれてもいいかもしれないね、一個ずれようか。でもラリフォー通るんだよな、ラリフォー通るんだよな、うん、けどまあまあまあいいか、これこんな感じにしとこうかね。スペディはガードしてください、スペディはガードね。にゃはは、よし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 、いいぞ、そんなんでいいぞ、そんなんでいい。おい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 、かばうこともしないで、みんなバラバラ、向こうのパーティーは混乱状態になるな。これね、これでいく。で次剣戦か、ちょ、あ違うのか、違うのか、いいか、いくでゴッドで剣戦来ちゃうからな、なあ届かないんだよな、いや剣戦来ちゃうんだよな、いや止まるよな間違いなく、次使い物にならないよな、でも次耐えらんないな。血を這う、なんかない、これはあーダメか、出なきゃダメか、あーダメだな。えニャハハはあんだけ削れんのね、覚えとこう、これしゃあない。あーでもピサロ出ようか、ピサロ出ればピサロの来るわ、ピサロの方に来る。次勇者落としたいんで、ここに出ます、そうすると来る、
いいぞ、撹乱するのにいいぞ、いい具合に撹乱してるぞ。あーでもダメか、次捕まるか。あっいいぞいいぞ、はい撹乱成功。はい、ここに来てスペディオガード、ガードこっち、いいよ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 、マジよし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 、あガード入っちゃう、ちょっと待って、あーそれダメだって、それダメでしょ、うわーマジかー、うーわーちょっとあいつまで入っちゃってんじゃん、どうするこれ、ナスビなら行く、あ落とす、あれなんで落とすの、あれもう3ターン、あれ3ターンでしょ、ここまでカバーするよね、あれいいのバグバグいけないか、こっち行って進路、えカバーも、あ通すがないとそんなことないか、ちょっとわかんない、あか開花されてないか、あっじゃあわかんないわかんないわかんないわ、よしいいでしょう、ボールハッチナイス、あ移動か、おいちょっと待って、移動いけるかあなた、えあいける、あれ移動ダメじゃなかったっけ、そんなことなかったっけ、これ大丈夫なのかな、沼にもあるよね、沼だよね沼だよね、これ来たら落ちるんじゃない、今沼だよね、私私沼、あで、違うか、スペディオくらい、あこっちでこっちで落とすか、こっち行っとこうね、はい撹乱成功の、3ターンか、行きたいな、ちょっと待って行けないかな、一応行く手で行こうか、えなんかした、で沼が発生してないんだけど、沼なくなった、あー行けなかったか、簡単いけなかった、いやー3体行きたかったな、そこははい、というわけで本日はバーバラのおかげで楽しく過ごすことができました、そんな闘技場でした、本日の動画は以上となります、また次回の動画でお会いしましょう。